ツーリングドーム ST の組み立て方。最初に部品の不足がないかを確認します。インナーテントを広げます。メッシュドアにコールマンロゴのある方がフロント側になります。空気が入りやすいようにあらかじめ前後のドアファスナーを一部開けておきます。ブラックのメインポールを2本伸ばします。メインポールのリア側の端をインナーテントのリア側コーナーにあるポケットに差し込みます。2本が交差するよう対角線のコーナーに差し込みます。どちらのポールが上になっても問題ありません。メインポールのフロント側の端を持ち上げ2本を交差させるようインナーテントのフロント側コーナーにあるエンドピンに差し込みます。ポールを立ち上げインナーテントについているフック12箇所をポールにかけ固定します。インナーテント中央部のフックは交差している上側のメインポールにかけます。グレーのフロントポールを伸ばします。フロントポールをインナーテントのサイドにあるテープがグレーのエンドピンに差し込みます。フロントポールはメインポールの上側になります。フライシートをかぶせた時に前室の部分として必要なポールです。インナーテントについているテープがグレーのフックをフロントポールにかけ固定します。前後のドアファスナーをすべて閉めます。開けたままにするとペグで固定した時にドアが閉まらなくなることがあります。設営位置を決め4箇所のループを風上より1から4の順で対角線にペグを打ち込みテントを固定します。フロアのシワがなくなるようループを少し引っ張りながら固定してください。ペグは60度から90度の角度で打ち込むと風に対して強く設営できます。フライシートをかぶせます。この時に全てのポールはフライシートの内側になります。フライシートの端についているフックをインナーテントコーナーのループについている D リングにかけます。フライシート内側にある面ファスナーテープをそれぞれポールに留めて固定します。メインポールとフロントポールの交差部は両方のポールを巻き込むように面ファスナーテープで固定します。ペグで固定する前に必ずフライシートのファスナーを閉じておいてください。ファスナーを開けたまま固定すると閉じられなくなる場合があります。フロント、リア、サイドのループを張り出しペグで固定します。ストームガードシステムによりテントの安定性を高めフライシートとインナーテントの接触を防ぎます。ストームガードに付属のロープを結びペグで固定します。自在ロープをストームガードのループに結びペグを打ちロープをかけて自在ロープを締め上げて完成です。フロントキャノピーにはループとトグルがついています。下から巻き上げて途中で止めることにより換気が可能になります。雨が降っている時などキャノピーを閉じたまま換気したい時に有効です。テント上部のベンチレーションにより空気の循環を作ります。